リータンク2キャリー構成の T1 にアジールを狙い撃ったタリアと、ジャックススノーボール。まあ、でも戦いやすいのは T1 だよ。マジで飛び次第。あのフローバンド。ああ、残念。うわあ、ルル。アリスターは場所。うんだよね、ボットガンクで。もう十分じゃね？フラッシュ2枚取ったけど、あ、まだ行くの？これも取り切りしないと。あ。おお、結構狙い通り。ミッドがちょっと想定外かな。ボットまた見れるんじゃないの、レルさん。にいるけど、あ、アジールが6だからか。待ってました。敵いいわ、めっちゃいいじゃん。アリアもフラッシュなかったんだ。これミッドやられちゃったからボットもプレッシャーで。おお、デライトさんめっちゃ強気だけど、怖っ。エジュアニがいるんだ。この。これは、逆ビジエッジの方が。ボットが寄ってドラゴン触ってりゃドラゴン取れてたのに、今なんで寄らなかったし。結構アフィリオスにインファーナルドレイクってよくないけどね。 5% ボーナス。バトル有利なのはジェンジーですが、ヘラルドはね、サイドに出したいっすね。ミッドでもいいけど、サイドが理想だな。アリアだし。これはジェンジの方が有利。
いやーこれヘラルドミッド出しだね。ミッド出しでドラゴン、まあボットが取れるんだったらボット出しでもいいけど、どうだろう、5枚残ってんだよな。ミッド出しドラゴン取りでいいんじゃないかな。ドラゴン高く買う気ないでしょ、ティーは。冷静です。まあオン絡めたファイトがしたいね T1。 次はドラゴンをやるのにボットタワーが邪魔だからボットタワー取りに行ってますね。 NG はもうリフトヘラルド渡す代わりに。お、時間がかかってるからちょっかいかけられるぞ。間に合わないやっとして。あああ聞こえない。気合で拾った。これでリフトヘラルドオーンを絡めた、オーンを絡めたファイトができる。ヘラルドを使って失ってるからミッドタワーを失うんじゃないか。やっぱりミッドタワ
just on top, but he didn't dash through them. But there's just so much damage here. He's isolated, no one can heal. And even though owner's engaged, fall up is decent. The damage is just too much. Yeah, kill you, man. Baker's deleted early. Yeah, the issue being really is that he's going for that play. He only hits Sejuani, who, by the way, again, like I mentioned before. What, Jetty, KT, T1? まあ、半端じゃないですかね。さすがに半端行かなきゃダメだと思うよ。EK 行ってほしいけど、まあさすがにきついんじゃないか。半端が行きそうな気はする。半端と DK がなんか争いそうだ。半端あのメンツでワールズ行けないわ。ちょっとってなるんで。ヤックスがボットに移ったから、でも時間かかるから反転だな、これバレてる。あ、ザヤがウォールの中に。ザヤを見てあげて反転バレバレだったな、さすがに。ジャックスがボットに移ったから触って反転っていうコールあったんだろう。うまくいく。うまい、チョビ。まあ、メタにちょっと愛されない。愛されてないっていうのはあるけど。まあでもね、ほら、あの、ピョシクも、どうにかこうにかプレーオフで勝って、まだチャンス残ってますし、デカとピョシクが、ダブルシースで、ご対面という熱い展開を見たいじゃないですか。で、DRX は、まあ、プレーオフ行っただけすごいでしょ。あの状況から。ああ、どうした？ティジュアニが狙うだけだ。あ、でもこれドラゴン結局取んなかったのが良くないんだよな。ピー様、フレンズがないザヤに対してピンポイントヒット。シャッターとじゃなくてもいいんじゃないですか。そんなに前に出てくる構成じゃないじゃないですか。これがなんかタリアもちょっと前のめりのチャンピオンで、でサポートルルじゃなくて前のめりのチャンピオンだったらシャッタードって思うんですけど、でこっちっつうか T1 はフリータンク構成だから前にフロント張れるじゃないですか。だからシャッタードじゃないってだけだと思います。
脳死でシャッタードを積むとあんま良くない。まあでももうちょっと枯れ差で関係ないみたいな感じになっちゃってるんで、あとクラウドソウルのせいで追いつけちゃうから、その一つのブリンクスキルを回避したらダメージ食らわないってわけじゃないので、ペースされて追いついちゃうんで、そんなに差があるように感じなかったな。ジャックスに関してはもうスケールで勝ってるからこうなるのはしょうがないですよ。